どうも、りょうへいです。よろしくお願いします。はい、本日はレジデンシャルスタジアム大宮CA 大宮球場ですね、はい、に来ております。本日埼玉ムスヒートベルさんの開幕戦、の方に取材で来させていただいております。僕が出てるということはグローブ紹介です。去年もね、はい、いただきました。はい、ありがとうございます。お名前お願いします。2年目の田村光大です。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、えげつないキャッチャーミットを紹介していただきましたが、はい、今シーズンねポジションが、はい、まあ、去年からも一応出てたんですかね、あんまり練習はですよね。でまあ今シーズンからコンバートで、はい、ポジションが変わったということで、はい、最初にね会った時に、グローブ新しいのがありますよと、はい、シューさんの方にお声がいただきまして、はい、ちょっと裏で今見せてもらったんですけど、はい、えげつないのね、お持ちでしたね。ということでちょっとまあドンと、おーえげつねー、ちょっと返してもいいですか。はい、これは水のプロクラシック、クラシックですね。これラベルが違うやつですね。はい、赤くなんか、はい、ちょっと色がついてるような、はい、おーありがとうございます。はい、いや、あのもうちょっと先に聞いちゃっていいですか。はい、お値段いくらですか。まあ7万。うわ7万8000円。だってオーダーじゃないですもんね。はい、まあ店によって違うかもしれない。はいはい、あでも水のプロなんて変わんないはずじゃないですか。7万8000円の水のプロのファーストミット。野球バカですね。キャッチャーミットも8万とか。そうですよね。あれはそれ坂戸で買われたんでしたっけ。はい、キャッチャーミット。はい、これはどちらで。ネットっす。おお。買いに行く時間なくて。ああ。クラシックがいい。はいはいはい。色合いと、もうこれでいいや。これはあれですよね、ローズブラウン系になるのかな。なんだっけ、なんか色ありましたよね、名前がブリック。ああ、そうだそうだそうだ。買ったのはいつですか。2月ぐらいですね。でもこんなでも毎日使ってた。好きっすね。気づいたら柔らかすぎちゃって。確かに水のプロってピッチャー用と、はい、キャッチャーミットはめちゃくちゃ硬いイメージなんですよ。はい、内野用とファーストミットは比較的柔らかくなりやすいイメージ、はい、正直あります。馴染みやすい感じ。芯がというよりかは皮の馴染みがすごく素早いって言ったらいいのかな。はい、油とかつけてもこうすぐいい感じに浸透してくれるんで、はいはいはい、なるほど、いいなっていうのがあります。でさっきちょっと落としてもらった時に思ったんですけど、はい、ここ曲げますよね。はい、ここちょっと曲げますね。ここ、こう言っていいですか。キャッチャーの時のあれ、はい、少し入ってます。あ、まあ入ってますですよね。僕もどうしても、はい、今キャッチャーやってるので、はい、キャッチャーミットも普通のグローブもどうしてもここ曲げちゃうんですよ。はい、だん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 ピッチャー用グローブみたいになってっちゃうんですよね。そうなんですよ。中田翔さんの、うん、そうですね、見た目をちょっと重視して、うん、はいはい、こうやってやってたんで、ちょっとやってみようと。でちょっとひねり気味、はい、ちょっとこうなのかな。こう普通でもいけるんですけど、小判とかこうだと出ちゃうんで、はい、ちょっと引っ掛ける感じで取ります。そうですよね。なんか多分キャッチャーやってた方ってこういう使い方よりこういう使い方の方が合ってるんですよ。はいはい、そうですね。人間ってこっちの方が絶対握力入る、うん、ワンバンとかも自然にこう、そう、自然にこういう形になっちゃうんですよ、小判とかは。キャッチャーやられてた方のファーストミットだなっていうのこことかもちょっと憧れで。わかります。ファーストミットと憧れでこうやってやってるだけなんですけど、はい、まあ特に意味はないです。ファーストミットって見栄え的にピッチャーより近いですよね。一、はい、世代前のだからまあちょっとこうして、はい、まあ、見栄えいいかな。だからあれだ、一時期でここ行くとここ見てる。そうそうそうこだわりは一番の。そうですね、まあ、でも小指2本で使ってて、はい、こうポケットを1個にしないっていうのがあって、確かに広くてそういう点では内野手用に近いポケットなんですよ。あ、まあ、そうですね。そこでは、はい、なんか、まあ、真ん中でもここは多分一番、はい、そうですね、ちょっと、はい、いいですか。中心部分ですよね、ここですよね。はい、ここにまず一番多く使ってる、はい、確かにすれが一番多いな、ここかなと。で、多分あとウェブ下なのかな、はい、いろんなところで取れる、うん、グロミットがいいなと思って、はい、そうなんですよね。したんでファースト送球って取るのめちゃくちゃ難しいですよ、はい、あのそうなんです。握れなかったボールが投げてきたりとかすると、たまに急にフォーク来たり、そうです、落ちたりとかカットしたり。そうなんですよ。普通の人はシュート回転多いと思うんですけど、はい、よりかもうカットとか落とされるの、はい、ボールが握れるってあるんですよね、はい、そういう時にやっぱポケット広くっていう。そうですね、まあそうですね、そのワンバンとかも全部ファーストの仕事なんで。そうですね、もう野手は一生懸命投げてくれてるんですよ。上は届かないですけど、はい、下はそうするしかないんで。わかります。あの僕もパスやった時に言われました。できれば投げてほしいですけどね、はいはい、できればまあそうですね。けどまあギリギリのプレーをやってる内野手をカバーするのがファーストですから、まあ、源田さんでもあるんです。そうですね、はい、グローブでガンガン速く取ってってください。はい、はい、それではありがとうございます。ありがとうございます。
ということで、お二人目の選手に来ていただきました。背番号とお名前をお願いします。背番号11番、大谷健介です。よろしくお願いします。はい、大谷投手お願いします。お願いします。ただ左利きで、左利きです。今チラッと見たら、えげつなくちょっとあの興奮するグローブが見えちゃったので、はい、早速ちょっと前にドンと出していただいて、はい、はい、前でドンと、おお、これは水のプロ、はい、すごっ。なんかバックスタイルが石川投手と同じなの。あ、そうです、はい、これコネクトバックって言って。ですよね、はい。あの他誰がいたかな、たまに水野プロ選手いますよね。水野選手そうですね、使われてる方、はい、一ついいですか。はい、大谷選手グローブめっちゃ好きらしいです。おグローブ1年に1個作ってます。1年に1個ですか。はい、君はピッいや、グッグッグ一時期あの1ヶ月に3個作ったの。本当ですね。それはさすがに1個作るから3ヶ月ぐらいはあの美味しいご飯食べれなかったっす。あ、ですか。僕水野しか使えないですね。おお、皮が、あ、まあちょっと重厚感あるというか、当たり外れが一番少ないグローブって言われてて、そのやっぱりピッチャーだから別にどうでもいいだろうと思うんですけど、やっぱりそんなことないです。大事です。繊細ですから、ピッチャーって。そうっすね、下手るの早いっす。ちょっと待ってください、よく言うな、あのグローブ。いやいや、僕ピッチャーですから色落ちしまくったグローブ使って。そうそう、俺は何でも営業タイプだけどでも縦か横かって横がいいタイプっていう、そういうのはある。そうです。コネクトバックのを使っていて、はい、ウェブがこれ一時期菅野投手が使ってたんですかね。そうっすね。ですよね、はい、でもうがっつりひねりっすね、やっぱがっつり、いや、ひねりをなくしたいんですけど、はい、あー、こう取りたいんですけど、はいはい、けどやっぱりどうしてもこうなっちゃう、まあ、サウスポーのはなりますよね。なっちゃいます。サウスポーで縦の人ってあんまりいないですね。ガンガンの縦はいないですよ、はい。あー、補給は広いっすね。広いっすね、僕広めないんですよ。あー、じゃあ結構握りあれですか、はい、変化球多いですか。いや、ってわけでもないわけではないですけど、こう開いた方がゴロとかも取りやすいです。なんか田口投手モデルっぽい感じが。あ、そうっすね。体がちょっと豆タンクって言われてていやいや、田口選手に似てるってよく言われたんで、なんかっぽい感じがします。本当ですか。田口選手はあれっすね、多分もっとライナーバックっすね。多分ライナーバックだけっすよね、はい、なんかその肩の付け方がちょっと似てるから。あ、そうっすね。ここに巻き込んだ時のがかもしれないです、はい。バッテリー切れによりここまで大谷投手申し訳ございませんでした。チャンネル登録お願いします。さあ